やったな、おい。喜ぶのはまだ早い。硬いやつだな。お前笑ったりするのか。ええ。あれ、笑わねえ方がいいな。怒んなよ。見ろ。あ？なんだよあれ。なんだこれは。どうかされましたか。そうか、わかった。準備が整いました。どうされますか。捕まえろ。うじゃうじゃ、逮捕だ。ああ。何が起こったのかな。なんだろうね。ウェッジは巻き込まれてねえだろうな。無事だといいけど。来たぞ。あ？逃げられはしないぞ。
ダメだ。やっ、はっ、やっ、きっ。
やったぞ。
てめえさっきの違う。あなたは間違っている。干渉で曇った目には何も見えない。あなたは間違っている。命は星を巡る。だが星が消えればそれも終わりだ。星は消えない。終わるのはお前だ。来るぞ。やっと帰ってきたってのに随分な歓迎だな。ったくよ、自由の代償は高いぜ。夢を抱く。
きしめろ。そしてどんな時でもソルジャーの誇りは手放すな。いらっしゃいませ。でも自由は怖いよね。まるで空みたい。星の悲鳴聞いたよね。かつてこの星に生きた人たちの声、星をめぐる命の叫び。セフィロスのせいなんだろう。うん、あの人は悲鳴なんて気にしない。何でもないけどかけがえのない日々、喜びや幸せなんてきっと気にしない。大切な人なくしても泣いたり叫んだりしない。フィロスが大事なのは星と自分。守るためなら何でもする。そんなの間違ってると思う。星の本当の敵はセフィロスだから。止めた。それをクラウドに、みんなに手伝ってほしかった。このみんなが一緒ならできる。迷う必要はない。セフィロスを倒そう。悲鳴はもう聞きたくない。クラウド、早く行こう。壁を越えちまうと戻ってこれねえの。超えることは我々の運命か否か。何もない。
がとう、クラウド。